もちもちチャンネルへようこそ。今日はダイエット料理オートミールでネギ焼きを作っていきたいと思います。カロリーも少なめにしたいので使うものもかなり少ないです。小麦粉ではなく片栗粉を使うことでかなり糖質も減らせてます。オートミール 30g に水 50cc を加えてレンジで温めます。ふやけたところにおネギ、卵、片栗粉、味付けに今回は香味ペーストがあったのでそれを使ってます。あとごま油を少し入れてます。今回も1週間1日600カロリーで頑張ってるんですけれども、体重のマイナスはありませんでした。とりあえず現状維持です。増えてないからいいかなとは思うんですけれども、なんとか減らしたいと思います。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。また来てください。じゃあね、バイバーイ。